どうも大変、時間が過ぎまして申し訳ございません。ただいまから日本ウイグル国会議員連盟の設置総会を始めさせていただきたいと思います。まず準備にかかりまして、顧問としてご尽力いただきました安倍先生に、急です、皆様、お疲れ様でございます。今日は日本ウイグル国会議員連盟、古谷先生、そして江藤先生はじめ皆さんのご尽力で、設立することになられまして、今日は皆さんもお忙しい中、ご出席をいただきましたことをお願い申し上げたいと思います。割とこういう会は同じメンバーになりがちなんですが、今日は、割と新鮮なメンバーにですね、田村先生とかですね、新鮮なメンバーにもご出席を、佐藤健さんもそうですが、大変山谷先生はいつものメンバーでございますが、ご出席をいただきます。このウイグルの問題、というのは、まさにウイグルに住む人々がですね、歴史や文化や伝統や宗教、そして民族性を奪われようとしている中において、彼らの人権を守るために、日本からもしっかりと声を上げていくべきと、こういういわば普遍的な価値観であるべき自由民主主義、そして基本的な人権、このいわば価値をですね、ウイグルの方々にもですね、彼らはそれを得る権利があるんだということを声を出していきたいということで、今日は相手取ったわけでございます。しかし現状は大変厳しい現状があるわけでありますし、中国政府の対応というのは今まで一切の妥協を返したところがあるわけであります。しかし、中国というのは国連の常任理事国の一国であるわけでありますし、世界において重要なプレイヤーの一国であります。その中で中国にも責任あるいわば立場で地域のいわば平和と安定、そして人権が守られる状況を作っていく上においても、責任を果たしてもらうべくですね、私たちも働きかけをしていきたいと、このように思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは、設置の準備会を代表いたしまして古谷健二衆議院にはい、どうも皆さん、今日はありがとうございます。月曜日の午後ということで、大変出席しにくい時間でしたけども、こうやって多くの同志の議員の皆様に集まっていただきました。今安倍元総理からもお話がございましたけど、実はこのウイグルの関係のちょっと経緯についてご説明申し上げたい。今から5年ほど前にですね、ウイグルの代表、世界の代表のナディア・カーディルさんという女性がいらして、その方と、あるいは副代表のですねエイサさんという方が日本にお見えになったときに、我々もですね、ローキーで議員の有志でお話を聞こうと、その後、2009年に暴動があった時の直後にですね、憲政記念館で意見の聞く会をしたり、非常にボランタリーにですね、そういう会を進めておりました。しかし、やはり今度はですね、5月の14日から17日に世界ウイグル会議というのを日本で初めてやろうという、後で資料でご説明も申し上げたいと思いますが、そういう動きになって、せっかくならじゃあ日本でも議員連盟を作ってしっかり受け皿を作ろうと、こういうことに相なりました。もうご承知の通り、チベット問題、先々週でしたが、超党派の議員連盟で多くの方も集まっていただき、そしてチベット問題はご承知の通り、ダライ・ラマ法王がいらっしゃいますので、非常に国民もよく承知をいたしております。またニュースもしばしば流れます。僧侶がもう35人もですね、焼身自殺をしたとか、そういった人権弾圧抗議をして、そういう行動をしているという報道が流れています。一方では、このウイグル問題っていうのはなかなか国民の知るところになりません。むしろ国会議員もあまり知らない方が多いんじゃないかなということで、しっかりこれは我々としてもですね、しっかりこれ認識する必要あるだろうということであります。後から詳しい説明、今日日本代表のイーハンさんという方がいらしておりますので、ご説明をいただきますけれども、新疆ウイグル地区、すなわち東トルクメニスタンは中国の石油の
使用量の約3分の 30% 近くを生産をしているというところでありまして、中国にとっても極めて死活的な場所である、そういう地域で、ちょっと信じられないような人権弾圧、民族浄化みたいなものがされているという実情をしっかり垂れ流してみた場合にですね、我々としてはやはり自由と民主主義、基本的人権を共有する国としてですね、そういった国にも働きかけてこの問題をしっかり注視していく必要があるだろうと、こういうようなことで私たちはこの議員連盟を立ち上げさせていただきました。今日は外務省にもお越しいただいて、ウイグルの概要について、説明をあえてしてもらおうということでございますけれども、皆さんいろいろ不満のところもあろうかと思いますので、遠慮ない意見をいただければというふうに、思います。それからもう一つ、今日は後ろの方にお二人地方議会の、仲間が、おりますけれども、実は今日ですね、地方議会でもこのウイグル、地方議会連盟、正式な名称は何でしたっけ？日本ウイグル地方議員連盟、日本ウイグル地方議員連盟っていうのを立ち上げていただきまして、今日午前中にその役員会が終わったということで、代表で今日は2人にお越しをいただきました。今後ともですね、この地方議会、そして国会との連携を深めていこうということで、先ほどもそういった合意をさせていただきましたので、改めて皆様方のご了解もいただきたいというふうに思います。代表としてのご挨拶はこの程度にいたしまして、また進行の方は江藤先生にお譲りをしたいというふうに思います。今日はよろしくお願い申します。ありがとうございます。どうもよろしくお願いします。それではまずは、議連の、規則についてはもう皆様方お手元の方に、入ってるお配りしてあります。はい、おりますので、どうぞよろしくお願いしたいと思います。それにつきましてまず事務所役員でございますけれども、規則入ってますか？入ってないです。じゃあ、人属今日の資料には入ってないです。もう先生方のお部屋にはお配りしてあります。すみません、規約集のような形で先生方の部屋にはお配りさせていただいてますので、それでやらせていただきたいと思いますが、よろしくございましょうか。よろしくお願いします。それでは議連の役員についてでございますけれども、まずは会長だけの指名はですね、これまで行わさせていただきたいと思うんですが、今までずっと会をスタートするにあたりまして引っ張ってこられました古谷先生に会長をお願いしたと思いますが、じゃあ後の人事は古谷先生の方からですね、また発表していただいてご承認いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ちょっと今私がご承認いただきましたので、基本的に会長に一任していただきたいんですが、主だった役員だけ今日ご出席の安倍晋三元総理には顧問を引き受けていただきたいと思います。また顧問には中曽根博文先生、河野池先生にお願いしたいと思っております。その他にですね、副会長、そして幹事長には江藤誠一先生、副会長、副幹事長はですね、今日ご出席いただいた方、あるいは今までこの設立の準備会を何回か開いておりますので、そういった方々にはみんな役員についていただく、また今日ご出席いただいた方は、もう全部幹事になっていただいてですね、みんなでこの議連を取り組んでいく。こういう形にさせていただきたいというふうに思います。また事務局長は西田昌司さんにお願いをしたいというふうに思っておりますので、よろしくお願いを申し上げたいと思います。よろしいでしょうか。はい、ありがとうございました。それでは日本ウイグル国会議員連盟の設立についてご了解